ブルージェイズのフランシスが初受賞。メジャーリーグ機構は19日、日時間20日、12日から18日、同13日から19日の週間 MVP を発表した。ドジャースの大谷翔平投手とレッドソックスの吉田忠、なお外野手は受賞しなかった。吉田は16日、同17日の敵地、オリオールズ戦で8号3ランを放つなど、同期間で2度の3安打をマーク。打率、522打数11安打、1塁打4打点、オプス 1.348 の成績を残していた。大谷は、同期間で4塁打5打点をマークしていたが、お預けとなった。ア・リーグは、ブルージェイズのボーデン、フランシス投手が2勝0敗、防御率 0.64 をマークし、自身初の週間 MVP に輝いた。また、ナ・リーグでは、フィリーズのトレーターナー内野手が、自身4度目、今季2度の受賞を果たした。5試合で打率、476、21打数10安打、1塁打4打点、オプス 1.262 の好成績を残した。フルカウント編集部。